A. Australia. 不思議な雷を追い求めるその舞台はオーストラリアノーザンテリトリー。11月、雨季を迎えていました。やってきたのは世界有数の雷が発生する町ダーウィンです。気持ちよくハイウェイを飛ばしていると突然の雨に見舞われました。この時期ダーウィンでは頻繁に激しいスコールが発生します。雨が上がった夜7時、空の様子が一変します。町から20キロほど離れたところに雷が発生しました。地上に向かっていくつも落ちています。雲の間を稲妻がひっきりなしに飛び交います。手前だけではなく奥の雲からも同時に落ちています。何十分にもわたって凄まじい音と光が続きました。ノーザンテリトリーの天気を観測している気象局です。周囲300キロが観測できる気象レーダーを20カ所のポイントに設置して気象観測を行っています。雨季の始まる11月から2月までの3ヶ月間は毎日雷注意報を出し続けています。November is our peak severe thunderstorm season. During those months, that's our major concern is being on top of that and putting out the severe thunderstorm warnings. It's a really good breeding ground for thunderstorms and severe thunderstorms up here. 赤道の近く南緯12度に位置するダーウィン。雷が多く発生する秘密はこの場所にあります。ダーウィンの上空では内陸から吹く乾いた風の上に熱帯の海を渡ってきた暖かく湿った風が乗り上げ激しい上昇気流が起こります。その上昇気流によって大量の水蒸気が吹き上げられ巨大な積乱雲を生むというのです。ダーウィンの上空を観察しました。積乱雲が黙々と立ち上っていきます。わずか30分ほどで20キロメートルの高さにも成長しました。ダーウィンは別名世界の煙突と言われているのです。成長した積乱雲が今度は横に大きく広がり始めました。その面積は3000平方キロ。これは東京都がすっぽり収まる大きさです。こうしてダーウィンの周辺には巨大な積乱雲が毎日いくつも出現するのです。B. Beautiful.
ダーウィンの町にはおよそ12万5千人が暮らしています。雨季の3ヶ月間、雷の中で過ごす人たちはどんな怖い思いでいるのでしょうか。 Beautiful, yeah. 雷の感想はなんとビューティフル。 This is beautiful. Yeah, absolutely. It's exciting. Yeah, I think it's very exciting. Yeah, yeah. We enjoyed a bit of danger. Well, it's so striking. I suppose yes, striking is right. Yes, it's brilliant. Yeah, and the sunsets, of course. Yeah, they're all beautiful. やっぱりビューティフル。 But I like watching it in my veranda. It's exciting. Yeah, and it's good to watch in the sky at night time. Cheers. Yeah. 花火のように夜空を美しく彩る雷。どうしてそんなに光り輝くのでしょうか。その仕組みです。積乱雲の中では氷や氷がぶつかり合って静電気が発生。雲の下の方には大量の電子が蓄えられていきます。そして雲が大きくなるにつれて溢れた電子がそこから飛び出すようになります。この放電現象が雷です。ダーウィンにできる巨大な積乱雲にはそれだけ多くの電気が溜まっています。つまり雷もとんでもなく多くなるというわけです。取材班はこの日落雷の回数を調べてみました。同じ場所で30分間撮影を行います。何回落ちたと思いますか？1回、2回、3回、まとめて3回、次は5回、もう10回以上になります。撮った映像を確認したところ、その回数はなんと600回にも達しました。ダーウィンは1時間に2000回も落雷することさえある世界有数の雷地帯です。